こんにちは、仏壇ごと .com の高安です。この沖縄仏壇ごと .com とは、沖縄の仏壇の考え方、ひぬかん、また行事ごとのやり方などを明日から使えるように分かりやすく解説しています。やらなきゃいけないという時、すぐに見返せるように、ぜひチャンネル登録をお願いします。今日も最後まで見ていただけると嬉しいです。さて、今日はこんな質問がありました。屋敷うがんやうがん仏地を同じ日同日に行う際、うちゃぬくは小さいもの一つを変えた方がいいのでしょうか、それとも変えずに使用してもいいのでしょうか、教えていただけたらありがたいです。よろしくお願いしますということなんですけど、同じ日にやるっていうのは、午前中に屋敷うがんをやって、午後にうがん仏地をやるっていう意味だと思います。で、この時に、うちゃぬくを変えるか変えないか、っていう質問なんですけど、まずそれぞれ屋敷うがんの時に必要なものを、うがん仏地の時に必要なものっていうのをちょっと復習も含めながら考えていきたいと思います。屋敷うがんはうがんの時に必要なもの、まあ今回の場合は旧暦の12月のやつですね。で、まあ瓶子が屋敷うがんには、まあ、必要かなと。まあここでお米とかっていうのはちょっと割愛しますけど、内カビが必要ですね。で、汁カビ、線香、これはもうデフォルトとしてあってよねっていうので、で、あと、うちゃぬく。で、果物。これ、屋敷うがんの方ですね。で、果物が、バナナ5本、みかん3個、りんご1個。っていうのが必要なものです。で、うがん仏地に必要なものっていうのを今度はまとめていくと、まあ、線香ですね。線香、汁カビ、うちゃぬく、瓶子っていう感じです。なので、瓶子は、まあ、同じの別に使ってもいいよねって、線香、汁カビとかは、まあ、一緒、同じ。じゃあ、うちゃぬくも一緒じゃないかと。で、うちゃぬくっていうのは、大きい餅に、もう一個餅が重なって、1、2、3って餅が重なってるのは、餅が重なってるの3個。だから、横から見たら、1、2、3。1、2、3。鏡餅みたいなやつが、3段になってるの。これで、一組。っていう風に考えるんですね。で、今回の質問は、この、小さいもの、上の一番ちっちゃいものを一つ変えればいいの?っていう質問。または変えなくてもいいの?っていう質問です。で、ここでどういう道理で考えるかって言ったら、屋敷うがんとうがん仏地は別のものです。ここ、別のもの。別々なんですね。だから、屋敷うがんとうがん仏地を同じ日にやるっていうのは生きてる人間の都合なんですよ。なので、屋敷うがんに使ったものをそのままうがん仏地に使うっていうのは、神様からしたら、なんで同じもの使ってるのと、無礼じゃないのっていう見方になります。全然違うものって考えると、あ、違わさないといけないかなって思います。で、その時に、この、内地平氏っていうのが出てくるんですね。で、沖縄の、この昔の人たちが、内地平氏、確か牛地平氏の、言葉解説もやってあると思うので、この辺に、またリンク出しておくので、内地平氏見てもらえる。内地平氏とか、内芸氏とかって言いますけど、この内地平氏っていうのが、よく重箱で言われるのが、この重箱9つ入れてるんだったら、これの1個をどっちかを変えて、1個ずつを変えて、新しいものっていう風にして、また次に使うっていう考え方です。なので、うちゃぬく、もし、屋敷うがんやって、うがん仏地やってっていうのを同じ日にやるのであれば、この一組を使うのであれば、うちゃぬく、どれか1個、どれか1つ変える。これも、どれか1つ変える。これも、どれか一つ変える。っていう風にやらないといけないです。こっちとこっちとこっち、どれか一個変える。ちっちゃいのでもいいです。大きいのでもいいです。どれかを変えればいいです。なので、だいたい、この内地平しようって言って、このうちゃぬくについてるのは、
この3組に対して3個ついてることが多いと思います。1個だけついてるのは、わからない人がつけてあるんだなって私は見てます。重箱もこの種類によって1個ずつ全部変えないといけないんですけど、これのうちの1つだけ変えても、これ3つなんですけど、それぞれちょっと意味が違うというか、1組って考えるだけで3つなので、どれか1つ変えるっていうのをやらないといけないんじゃないかなって私は道理からしたら思うんですけど、もしかしたら人によってはこの9個の餅のうち1個でいいよっていう人もいるかもしれない。で、それは一応簡素化、どっちみち1個変えるっていう、内地平氏は簡素化の1つなので、私たちは屋敷うがんやって、うがんぶとちやるときでも、うちゃぬくは別々に用意します。別々に。だからといって私たち、すごい餅が大好きで、よく食べるんだよっていうタイプではないんですけど、道理から考えると、屋敷うがんは屋敷の神様に拝むもの。うがんぶとちは火の神様を昇天させるもの。で、違う神様に対して、火ぬかにももちろん屋敷うがん拝むんですけど、全然意味が、やってる意味が違うことなので、屋敷うがんはこのお家、自分たちのお家を守る土地の神様とか、この結界を張るっていう意味の屋敷うがん。うがんぶとちは、ひぬかんの3人いる神様のうちの2人を昇天させて、今年の、要は、願い下げ、お願いしたのを下げるのと、また来年の徳を持ってくるっていうのがうがんぶとちなので、全く別のものっていう認識をすると、自分はどっちで、準備した方がいいかなっていうのがわかるかなと思います。なので、同じのだからいいよ、同じのでっていう人もいると思うんですよ。もし、それで自分がしっくりいくんだったら、それでもいいと思います。で、どれか1個だけ、この9個のうち1個だけ変えた方がいいよっていうのを信じるんだったら、それでもいいと思います。で、どれか1個変えたら、まあまあ、まだマシかなっていうんだったら、この3個のうちの1個、3個のうちの1個、3個のうちの1個っていうふうにどれかを変える。で、いや、なんか気持ち的にねっていう場合は、うちの子も全く同じの、2つ用意するっていうやり方でやった方がいいんじゃないかなと思います。なので私たちは同じ日にやっても、うちの子どうせ2つ用意するので、別々の日にやることが多いかな。で、今年はね、もうちょっと、また去年に引き続きコロナの影響があって、子供がお家にいたりとか、保育園がね、休みになって、お家、家庭保育の依頼があって、って言ってお家にいて、私と、例えば子供と、夫とって3人で、村上行ったりとかっていうのがちょっとできないなっていうのをちょっと気づいていて、この旧暦の12月24日が新暦、言ったら1月26日なので、この1月26日までもあと1週間はないので、あと5日か、5日間だけなので、この、間に、もう遅くてもこの1月26日にはやらないといけないので、その間に、どっかで行こうねって話してます。最悪午前中にはなるんですけど、午前午後ってやると、本当に忙しくて何やってるかわからない状態で、その間で昼ご飯出したりとか、生きてる人のね、出したりとかっていうのもあるので、ちょっとそこは厳しいかなと思うので、私は一日ではやらないんですけど、もし一日でやる場合は、そういう回避方法というか、やり方があるんだよっていうのをちょっと今日は深掘りしてみました。で、こういうなんか疑問を持った時に、なんでこの疑問が、出てるのかっていうのを自分で考えて、屋敷うがんとうがんぶとちっていうのって同じ意味だっけって考えたりとかってやってくると、だんだん道理で理解ができてくるので、この道理っていうのが分かってくると、道理が分かると答えが自分の中ではっきりしてくるんですよ。で、みんな道理っていうのを考えないで、なんか屋敷うがんとうがんぶとち別々の方がいいらしいよって周りに言うんですよ。じゃあなんでねって言われたら、いや、なんでか分からんけど別々がいいらしいよ、うちゃぬくって言われても、聞いた方としてはなんでか分からないのに別々の方がいいって言ったら覚えないんですよ。そしたらまた来年になったら、屋敷うがんとうがんぶとちうちゃぬく一緒でいいと思うっていう風に同じこと聞くんですよ。なので、そうじゃなくて、この道理を考えて、今回の場合は屋敷うがんとうがんぶとちっていうのは全然違う神様に全然違うことをお願いするのであって、別々の行事やることだから、うちゃぬくは別々で用意しないといけないよっていうのがまず前提だけど、
あんまりお餅食べる人もいないし、お金もちょっとないからねって言って、じゃあ簡素化の一つの内地平氏をしようっていうのに、なっていきます。で、内地平氏するにもいろんなやり方があるので、自分たちに合ったやり方っていうのを探していくっていうのがこの道理の一個だと思うので、そこをちょっと意識してみてください。はい、これでちょっと意味がわかりましたかね。また自分たちはこうしてるよとか、同じ日にやってこうやってるよ、変えてるよ、変えてないよとかっていうのはまたぜひコメント欄にいただければ、他の方も参考になると思うので、ぜひよろしくお願いします。ということで今日はここまでです。今日も良い一日をお過ごしください。最後まで見ていただきありがとうございました。